あ、ありがとうございます。眩しいな、こうしようか、こうしとこうか。はい、どうも、おはよう、パテモソでございます。というわけで本日朝食は肉まんを2つ、そして今日は九州の方とかではポン酢、これポン酢な、まだ見えへんな、ポン酢とからしだそうですので、ポン酢からしで食べようかななんてね、思ってます。というわけでいただきまんます。からしをつけてポン酢につける、ポン酢醤油のような、まあうまいでしょ絶対。うん、うまい、普通にうまいですね。うん、普通にうまい。一般的に全国的にはからしだけですよね、うん、だと思うんですけど、いいね、ポン酢までおまけしてもらえるの。さあ、もうね、今日はね、9時過ぎました。起きてんのは8時前から起きてんやけど、ちょっとまだいろいろしてたら、うん、今日はもう9時で仕事行かないと。というわけでまだ長くなる前にね、ニュースの方を少々読みまして、うん、やりますかね、うん、あのコメント軽く返して、コメントの機能をやってるからこんな多くないと思うけど、新型コロナウイルスへの対応をめぐり、緊急のビデオ首脳会議を開き、欧州委員会に感染拡大抑制や、経済対策の強化を指示した。で、EU の話ですね。EU 基金を活用して、約3兆円を医療や中小企業の雇用などを支援するために使うと。これですよね、本当、日本。個人に、ね、お金渡したらダメ。企業支援。企業が潤えば、企業は休んでる社員にも給料が払えるんで、企業支援にしてください。もう個人支援は絶対いいやつ、ろくなやつおらへんと思うから。ろくなやつばっかりじゃないからね。うん、まあ EU の話ですけど、こんなのは。うん、東出くん、だいぶ叩かれとったからな。主演する、テレビ朝日系、ケンジとケンジ。なんだこれ。不倫報道を報じられていた、別居も報じられた人ですけども、皆様に、ご迷惑をおかけいたしました。許されることではないですし、俳優としてというより人間として改めて行きたいと思いますみたいな感じで涙ぐんだらしいです。それはね、誘惑あればやるよ特に芸能人なんか山ほどあるし、もう全部ハニートラップかぐらいで思っとかなあかんぐらいやばいよな。うん、なもんお前セックスしようやつよしてまうわ。不倫がいいとは言いませんよ。良くないことですよ。でも下半身はね、素直ですから、そういうところは愛してはいないと思いますよ。その女のことをね、やりたいとは思いますけど、あれなんかな、アントはやってなかったから、子供、子だくさんなんでしょ、結構子だくさんな、何人ぐらい子供いるのかちょっと知らんけど、俺もよくね、子供がいいんやったらそれなりにやっとったけど、子供が増えるほど夫婦間をやらなくなるっていう人も聞いたことあるしね。前も言ったけど、月に1回も
やらなくて、それも奥さんの言葉っていうんやったら不倫されても外でセックスされても許さなんか許したっていいと思うよね。逆もしかにね、逆も、うん、その辺はちょっとね決めてもいいんじゃないの。一月以上片方が5番な場合、もう片方は、まあ、外でセックスしてもお咎めなしとかね、うん、セックスをするということ自体は悪いことじゃないからね、うん、夫婦でしないっていうのは悪いだけで、そうなんね、決めた方がいいと思いますよ。お互いやりたくないんやったらやらなくてもいいと思うよ。ただ片方がやりたいのにやれない場合は他とやってきても仕方がないんちゃうかなと俺は思うけどね。家で離婚が増える理由つながってるね、どんどん離婚の話。熟年離婚という言葉も定着したが、最近は妻が突然いなくなり離婚するケースが増加している。うちのいとこもそうでした。残された夫は飛ばそうばかりだが、なぜかフラッと家で離婚が増えているのか、その理由を探った。結局話し合いせず逃げ出すやつが多いんじゃないの。結局はもうあのまともな大人が減ったってことでしょ、うん。家族はずっと一緒にいるという前提があるため、もっと話を聞いてくれてもいいのではという期待が生じます。でもそれが叶わなくなると憎しみや怒りがたまり、長期化すると怨念に変わっていきやすい。映画かよ、ホラー映画かよ。世間から見たら60歳以上の高齢になってから離婚するのはどうかという見解もありますが、本人にとってはやっと別れる時期が来たということなんです。60代あれかな、同じ墓に入りたくないということもあるそうですね。まあそれはあるだろうね、別に。とある男性はですね、ある日クレジット会社から引き落としができないという連絡を受けた。そこで銀行口座の残高を調べると残高がゼロになってた。驚いた、その旦那は妻に尋ねると、一体どうなっているんだと。この男性は定年退職後も再雇用で働いている。預貯金を管理している専業主婦の妻は問い詰められると複数のネットビジネスに加入し、その商品の購入に使ってしまった。しかもその金額が2000万以上に及んでいると。男性は以前から独立して出ていた息子の部屋に段ボールが目いっぱい入っていることに気づいたが、妻に尋ねることはなかったと。ここですよね、すれ違いね、夫婦で何してるか理解していないという。妻は詫びるどころか開き直って、大体あなたが私を無視しているから親切にしてくれるあの人たちと一緒にやる気になったのよと私を責めます。さらに我が家に自分の居場所がないから離婚してくれという。金持って行って離婚してくれ、すげえな。離婚110番の人は、夫が長年にわたって妻に無関心だったために起こった離婚騒動。違う、もうそもそもこんな女はやばいでしょ。っていうか、うちのいとこもそれですかね。貯金全部持って逃げられたからね。この貯金と子供全部持って行きよったらしいから。急に帰ったらいなかったんだけど。まあ、だけど、これどっちが悪いか言ったって女も悪いですよ。つぎ込むって、もう先に離婚しよう言うたらええやん。バレる前ほっとくよりね。たまらんね。まあそもそもだからもう席なんか入れなくていいやん、もう。この60歳になったら席外すぐらいでいいんじゃないの ?60 で。あ、そこは自由でもいいよな。内縁関係か、席入れとくか。これだって他人やったら泥棒でしょ。ただの泥棒やん、一緒に住んでるだけで盗まれたら。もうどうなんやろな、こういうのね。たまりませんな、持ち逃げ、金持ち逃げされる嫁にな。何どうした。ホリエモン、カルロス・ゴーンと称する人物と対談している動画が、ホリエモンチャンネルで投稿された。ほんまもんなん、これ。すごいやん。
すごいね、そんなんあんやね、ホリエモン活発やね。うん、ニコニコ超会議とかやるつもりやったんかな、もともとニコニコがなんかニコ動休館して展示会 を動画配信だって。そうなんや。あ、ジュースの残、野菜ジュースな。すごいね、ニコニコって学校もやってたよね、確か。捕まったけど、捕まってもう今ちょっと復活しだしてるけど、ライズのケンケンが行って有名になってたよね、第1期生かなんかわからんけど。あとまあ本日は 3.11 ですね、うん、もう9年って書いてあったかな、うん、9年、大震災から9年だそうです、うん、そんな経つねんな、東日本大震災。早いね、時間が経つのは。うん、あ、支援者らにマスクを、優先販売、自分の店問題ない。どういうこと？青森県では自身の経営するコンビニエンスストアに入荷したマスクを店頭に出さず、同じ会派の市議や、支援者らに優先に販売していたことが分かった。こびてたいうことか。高橋市議は取材に対し、自分が経営する店の商品なので特段問題あるとは考えていないと。自分がもらったってことか、コンビニを経営してたこの技師がね、高橋美奈さん、うん、尽力しなさいって言ってたよね、社長が。まあでも自分のところで仕入れてんやったらいいんじゃないの、それしゃあないよな、うん、だけど議員やったらさ、もうちょっとさ、市民の市議会議員ならさ、こういうとこは市民のための、だからこれなんですよ、結局はね。自分が一番。結局こういう議員が多いから、ろくでもないことが起こるんでしょうね。うん。何も人のことなんか考えてない。有権者のことなんか考えてないということですから。うん。自分が使ってんだからいいじゃねみたいな。3枚30セット程度、同じ会派や市議や支援者を含む知人に通常価格で販売したらしいよ、ほんでまた。選挙活動ですか。まあ、小汚いっていうことやね、結局ね、裏を返せば。自分の経営してるコンビニに入ってくる、マスクを自分で確保して、それを、まあ、言ったら自分の支援者とかにとか周りに配ったと。それも定価であげろやん。ただで配っとけやろ、やったら。まあ、ある意味転売やけどな、定価やけど。だそうです。はい、まあ。というわけでね、もうちょっと長くなってきそうなんで、コメント返しをして仕事行きたいと思います。この動画は昼前またなるかな、この状態やと。はい。さあ、サプリメントを飲まないとね、今日はね。さて、じゃあサプリ飲んでないよって書いてますね。飲みましたからなと、動画詳細欄に書いてますんで、ちょっと見といてくださいね。動画詳細欄も一応ちょっと見てよ、うん、書くときもあっからね、うん、そのまま。ああ、じゃあもうね、菜の花、ほうれん草と同じ感じです。それ持ってない。昨日食べてみてね、パスタに入れたらいいかなと思ってさ、パスタにしようかなと思います。菜の花の春パスタ。あれもあるか、春キャベツもあるから。うん。そのまま出るは噛んで食べてない証拠だな。そのまま出るって麺一本、その長いまで、切られた麺が出てくるからね。それみんなどんだけ食うてんの？もう離乳食ぐらい食うてんの？みんな構わないでしょ。うん。私は iPhone 6 Plus を6年だったけど、やっと11にしたけど、すぐ 5G になるという。5G じゃダメな？ 5G の方がいいんじゃない？わからへんけども。私も UQ とか Y モバでいい、こだわらない年になりましたと。
うん、俺も全然 UQ モバイルにもうすぐ届いてくると SIM が届くと思うよね。うん、札幌島塩ラーメンこの頃食べてないですね。いや買ってないんですよ、うん、また買うと思いますけど、昨日食べたお弁当、車の中で食べたお弁当はそうです、いつも の, あの折り詰めの弁当と一緒のところです。普通の大盛りにしたらあの入れ物でした。はい、菜の花はおひたしがいいと、うん、菜の花茹でてかつお節とポン酢だけでもう美味しいです。はい、ありがとうございます。採用させていただいております、今晩の動画で。うん、最近くしゃみ多いですね。花粉かな、猫アレルギーです。ビールうまく入れれるよって不安になりつつある。不安ちゃうんかよ、しょっちゅう書いとるからお前コメント。いいこと、なんか うざいことも普通なことも。梅クラゲはもう食べなくなったんですか。いや、ありますけど実家にもらいに行ってないだけです。はい、うん、お腹がギルギルしていたら体に悪いものを取り込んだということで排出しようとしている生理現象だと。うん、そうかね、食べ過ぎたし出しとこうみたいなのかな。うん、食い倒れ太郎に似ている、あれか、あの道頓堀のか、うん、食い倒れね、うん、最近の動画でアレクサ何々してと言うとうちの家のアレクサが反応してしまうと。できたらアレクサのところにピーとかピー音入れてもらえると嬉しいですって。多分私と同じような人も他にもいるはず。ちなみにアレクサテレビ消してって言った瞬間デモンさんがテレビから消えちゃいました。いやそれはね、もうピーって入れるのね、あの編集しなあかんからさ、めんどいんですよ。山口小国道、山口じゃ世野さんみたいなアングルやね、いい意味で。あの車内で、あの車の中にね、車載で飯食おうと思ったらね、誰でも一緒の家になると思いますよ。うん、まあ横か前かだけの差でね、うん、それだけだと思います。昔のパテさん見てる感じ、昔はちょこちょこやってましたよね。外で食うこともしてたと思うし、まあそのうちね、うん、ホーリーミトってやつがさ、こいつさ、またラーメンかインスタントかで書いてる、ずっと書いてるやつが、こいつがね結構ね最近さ、タイラー・ダーデン感じで噛みついて、あの絡んでんだよこいつ。よく腎臓とか消化器悪くしませんよね。自制している私にはとても羨ましい、大切ですって感じ。それに関してもう悪くなってる、こんな食生活してたら。だから5月だって前さ、俺がさこの1年がこのカップ麺とか続けてさ、悪くなってなかったらお前の見解はバカだと思うよ。反省して、俺に謝れ。私の見解は間違っておりました、すいませんでしたって謝るよお前。来年で俺はあの今度の人間と終わるまで今の生活続けるから。お前謝るよ、ホーリー人。これ書いたんやからな、もう悪くなってるはず、断言やからな、これな。もう、ま、なってるんじゃないでしょうかねとか言ったらね、まだね、あのいいけど、なってるはずっていう、このアホみたいな、分かったみたいな書いてんだからな。俺が今度のやつで去年よりも極端に悪い数値が出てなかったらお前謝れよ、俺。もしくは罵倒のコメントをお前に書く。SIM フリースマホの使用感とか、そのうち動画にしてほしいな。あ、動画で言うんちゃいますか、この飯動画でね。うん、周期的に狂ったようなゲームしますよ。しますね。うん、私の一生分のインスタント麺は3ヶ月ぐらい食べてそう。1ヶ月ぐらい食ってんじゃない。多分あなた割にあのこういうの神経質っしょ、働くおっさん劇場。うん、働くおっさん人形の時の絵じゃないのこれ。だけどそれパッケージはねえ。パケサムネねえね。ああ、そうそう、あのいちいちどこどこに何か書いてありましたよって言ってくるやつね。いちいちいらん方向してくるやつ、うっとうしいよね。うん、ほっとけっつって、お前が見てどう思ってもいいけどね、いちいちこっちに言ってこなくていいんだよ。どうでもいいんやから俺からしたら。肺に入れなくても口からニコチンは吸収されるみたいですよ。もちろんそうですよ。もちろんそうですよ。肺に入れてないっていうだけで。うん、でしゃばり荒らさないし、こやつ嫌いよ。ほんと嫌いだわ。もうね、いいけど、いちいち俺んとこに書きに行くね。2チャンネルで書いとけやん、お前らは。
とそこで書いてりゃええやん。陰口なんか俺の知らないとこで書いてるよ。やっぱりアニメ好きならぜひ鬼滅の刃見た鬼滅の刃見たわ。全部動画でも言うたわ見てないだけやと思うけど俺の動画のそこのとこね、あの延々の消防士も全部見たからおいしくて、朝日さんがビールね、いろいろと地ビール飲んできましたが、南信州地ビールはおすすめですよ。おいしいね、このビールはね、ほんとおいしかったです。ありがとうございます。オリジナルタオル頭に巻いて気合入っている、買ってください。あと7枚になりました、あと7枚で終わりますよ。もう大体終わってからね、そのタオルまだ売ってますかとかあるんで、もう今のうちに買っといてくださいね、もし欲しい人は。はい、まあ、というわけでこんなもんかな今回は。はい、というわけで、まあ、今回も20分を超える動画となりましたけども、今からもう、わあ仕事行かないけないんで、これをちょっと編集、まあ、ノーカットなんでね、編集をしてエンコードしてうちに仕事行ってこようと思います。というわけで、もうサプリメント途中で飲んだからね。はい、というわけでごちそうさまでした。で週の中身お互い頑張りましょう。というわけでパテボス協会でございました。